味噌汁の匂いはいい。とうとう掴んだぞ。君の悪魔のような陰謀の証拠を。浦飯幽助だ。秋葉原。はじめまして、アリス・カータレットと申します。かんやら、お前を地獄に送ってやるって言ってんだよ。お待たせ、銀杏とジャガイモ。ドラグーン、ストリートルネードだ。ドラグーンのパワーが竜巻を発生させた。これで終わりだ。食らいやがれ。